もしもし。はい。あ、もしもし、お世話になってます。イラストの。はい。はい、どうもお世話になっております。イラストですけども、はい。実は、書き上がりまして。おー、ありがとうございます。取りに行ったら。良きタイミングで。はい。そうですね。まあ、皆さん揃ってるタイミングでもいつでもいいので、取りに来るときをご一報くだされば。はい、わかりました。はい、用意して待っておりますんで。はい、わかりました。ありがとうございます。失礼します。はい、失礼いたします。うわー、イラストができたー。やったー。オッケー、仁義を貫き通した。何、何、何、何。貫いたな。銃声と共に何か起きたようだ。皆さん今忙しいですか？忙しそう。なんかイラストが完成したようなので、行かないかなって、うん、どうかな。あ、ちなみに、マジかよ。たいっすね。シロバンタ先生のイラストが完成したようなので、見に行きませんか？いないいないか。行きたい。行きますか。うん。高さんも帰ってくるかな。なんか、一人淡々と復讐の準備しようとしてるやつがいる。あいつとはもう戦争や。もし行けたらいますけど、でも修復時間のいい時でって言ってたので。これ乗れるんですか、社長？あ、そうなんですよ。二人乗りできるやつ買ったんですよ。じゃーん。これって乗れるんだ。へえ。こんなんあんだ。ひひ。ええー。あ、もしかしてイラストを。いや、取りに行こうとしてくれてます？はい。は、はい。あ、じゃあ取りに行きましょう。なんか違いましたよ。いや、なんかみんなで行くのかなって思ったんですけど、今から復讐行くねんみたいな感じだったので、家に飾りましょう。あ、復讐行くねんか。オッケー。お願いします。復讐行くねん。いや、何があったかわかんないんですけど。燃やすのかな。はいはいはい。いっちょ行ってくる。あ、ルピアロール？あ、社長。はい、オルピアローラーは うるさい。お、しゃがにんよ。おずり元気か。しゃがにん。元気か、よかったっすわ。いいっすね。装備もだいぶ揃ってんだ。え、それ MP5 っすか。なんかちょうどいい。いや、俺始めたてで、俺。いや。はい。どういうこと？これ、受け取ってもいいっすか。受け取りましょう。あ、みんな来た？涙の結晶よ。来たー。誰か、誰か入ってない？バリオ捕まってるやん。あれ？これ全部うるさい、全部うるさい。おい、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 うるせえって、俺。しかも、おい。博士にセイル。イラストもらいましょう。どんどん席。今から受け取り、受け取り。はい。まず一回、まず一回一旦ね。はい、見るよ。おっ、なんか俺見てこっちゃ。見るよ。わっ、いくつか。なになに。わっ、いきます。はい、世界で俺だけじゃないですよね。はい。おおおおおおすごい。なんかすごいな、これ。グローブになれたのでいいだろ。あれ？めっちゃいい、めっちゃいい。なんか一人足りないなと思って。おい！俺だけいいよ。一人足りないなと思ったら。グラスつけるとボドが消えるんだけど。明るくしない？すげえやんけ。ライト出ません。ありがとうございます。ボードがどっか行ったでもすごいいい色だよ。なんかうるせえな。すごい、かわいい。すごい。大丈夫大丈夫大丈夫。やった。あー、天才だ。この情報で大塚さんってわかんのすごいっすよね。なんかむしろ本当かさ、本当に。見事だけど、マジか。うわ、やばい、やってる。チーム出ております。本当かさ、何回見ても変わらない。
だからこれ点が3つあると顔に見えるっていうさ心理を利用してるだけやろ、これすごい本当に本当空みたいだもん、リアルにさ入ってってさ壁に貼り付けられた時に黒みたいじゃん、俺だけいないってリアルに思ってもうたからな。俺装備大丈夫、ちょっと待って待って待って、これあるやん、これあるやん、こっちこっちも一緒やねん。映画はいはい毎回俺これやん。リアル一人だけリアルなんよ、ね、俺すごいっすね。NDK とかマジで写真みたい。もどかさん実写そっくりやん。マジで写真みたい。あ、そっか。セミナイは。イラスト、タイカーに。ちょっと待ってください。タイカー。イラストっていただける。ここに飾って。もちろんです、もちろんです。すいません、なんかちょっと赤先生うるさすぎて。これちょっと。どうぞ、ありがとうございます、家に飾らせてもらいます、はい、なんで赤先生死んだんすか今。ちょっとうるさいからです、あの話まとまらなかったから、すいません、えっ、どうですか、 VDK がいい感じ。ここだと影になってて見やすいな。ライトつけるとマジでどこにいるんだろうと思ったね。この辺だけ鉄にしたいな。そうですね、素材変えるとあれかな。いやイラストすっごい良かった、本当に。いやーほんとありがとうございました。いやみんなで見れて良かった、楽しかった、めっちゃいい人たちばっかりでね、もっと楽しいことしたいですねって思ったよね。